を感じていたものというのが日本とつながっているとすると、今我々がふるさとと感じるのはマクドナルドの2階 の窓際の椅子だったりするのです、ね、もしくはネットカフェで個室でビデオを見たりするのが皆さんのふるさとだと思っていて、なんかこうショッピングモールの問題とかもありますけども、どの都市に行っても、まあ、都市って言い過ぎかもしれないけどショッピングモールがあって、それぞれ同じ風景を見ていく人で、でそれこそがどこに行っても同じだから安心できるんですけども、やっぱり僕ショッピングモール大好きなんですけど、でもそれでも何だろう、それがふるさとの国なのかっていうのがどうしてもわからないフード問題ですね。はい、ちょっと材料提供で、はい、この間から話題になってますね。こっち側はいわゆる流域、その自然は流域にあるっていう、文明は流域に発生したでもいいんだけど、である川があって、その周りを俯瞰することで全体が把握できるみたいな話をしてる人が、とかそういう考え方があって、それ、まあ、これはリアルな川を論じてるんだけども、ある意味例えば Twitter っていうのはインターネットの上にできたなんか流域な感じがしますよね。はい、まさにそうです。で、まあ、これは浜田さんが言ってることそのものだと思うんだけども、そういういくつかの流域があって、流域に立つことでしかその行くべき視線っていうのを把握できないんだとすると、やっぱりどっかで立たざるを得ない。で、みんな私は Twitter をやらないわみたいな人もいるし、そのある流域に立つか立たないかっていうのがその人の特性を決めるみたいなところまで、コミュニケーションの材料になるぐらいに、そういったことっていうのはやられてるし認識されてるような気がするので、あともう一つ、これは坂道の話ですけども、NHK のブラタモリが面白いねっていうのを先週くらいから言ってますけど、あれも結局その、これが面白いのは、これが面白く感じる状況だからね。例えばそのさっきのマクドナルドの話とかショッピングモールの話があるからこそ、わざわざ地図を持ち出して、その実際のリアルなアーカイブについて言及すると面白く感じるわけ。はい、まあ、そういったことっていうのが、面白く感じている時点で、はい、そのメトリックにハマっちゃってる気もするし、そういうメトリックにハマってること自体がさっきのやる気搾取問題と全く表裏一体だと思う。わかります。この問題はもっと大きく言うとっていうかですね、なんて言うのかな、まださっきなんか、まあ昔は国家がその意味ではみんなのやりがいも、まあ要するに正しく搾取してあげ、そしてまあ正しく君たちの人生を預かりますよという巨大な、まあそのインフラとして機能できていたので、まあ良かったわけですよね。ただ今となってはその方法論にかなり限界が来ていて、多分二分化してくるわけですよ。多分さっきの江戸さんとか今の話をつなぐと、なんていうのかな、変わらずにちゃんと正しくでき、昔からあるものをになんていうかやりがいとか何かその動機づけを委ねた方がいいのか。でこの流域思考っていうのは一人では結構面白い本で、なんていうのかな、普通のイメージですと自然を保護しようっていうのは、例えば分かりやすく言うと、なんだろうな、宮崎駿的なものっていうか、なんか縄文杉をちゃんと千年も生えてきたんだから守ろう、だから昔からある自然を守ろうっていうのがどっちかというと自然主義なイメージあるじゃないですか。この人はこの人ちなみにドーキンスとか訳してて、結構日本の生物学の中ではそういう意味ではもともといた、だから普通はマルクス主義的なマネシケンチとかあっちの方が主流だったのに対して、まあ、結構そのなんていうのかな、リバタリアン的な生物学っていうのは変ですけどとかをコミットしてきた方で、この方はやっぱ言ってること面白くて、いや自然っていうのはガンガン変わるんだよと、変わり続けるシステムで何となく流れ着いたものっていうのが自然で、100年とかで全然変わっちゃうんだからさみたいな。でその変わり続けるシステムそのものが自然なんだから、それを守ろうっていう仕組みだから、なんか変化することは認めなきゃいけないっていう発想なんですよ。でこうするとちょっと今まで その自然保護とか何かのを守るっていう部分のイメージが大きく変わってしまっていて、ちょっとこれインターネットの確かに近いんですよ、そういう意味では。つまり例えばなんていうのかな、
もうこうなってくるとかなりニヒリズムにも近いんですけど、まあなんかいやニコド潰れたらしいね、いやでもなんか新しいサービスできたからいやそれでまたいいんだよみたいな、そのまあ簡単に言うとですよねっていう方がむしろ良いのだっていう種類で、今言っただからその昔から残ってて変わらないものに何か委ねるとか変わり続けるものにコミットするのかで結構今主義主張はかなり変わってくるはずなんですよ。で僕は結構こうしてます。ちなみにダムさん、さっきの伊藤さんは悩んだのはそこだと浜の理論は、だからニコ動がその NG 創作されていき続けるプロセス自体が重要なんであって、はい、極論言えばそこで何が引用されているかっていうのは問題じゃないっていうか、その引用され続ける仕掛け自身がある意味その 流域なわけで、まあそうですね、流域が存立している限り、はい、そこにゴーストがある限り流域はあり続けるわけで、はい、まあそういうことです。僕なんかその辺でちょっとなんか今日だから江戸さんがツイッターでつぶやかれてたのに、やっぱ出発点は結構アハとかあるっていうことをおっしゃってて、てか多分僕以外の皆さん実は共通点がそのメディアアートという、実はって言ったら恥ずかしいですけど、はい、いやでも結局この問題をどう考えて、つまり IT かけるそのなんていうか公共性っていうかアートっていうかを考えてきた視点から考えて今のこの現状ってどうなのかっていうのちょっと聞きたいとこあるんですよ。私も今日最後にその話題振ろうかな。あ、本当ですか。あ、じゃあ偶然ですね。いや、はい、江戸さんはアートから出発したということについて何か言いかけてもらえるの？アートから出発する必然性がどこにあったのかっていうのをちょっと語ってください。あるいは今なぜそこを離れつつあるか。離れてないですよ。酔っ払わないと言えない。哲学とか芸術って常に今ここにある芸術に立ち向かうべく存在しているはずなんだけど、まあ、やっぱりちょっと前の方が触れるものだからやっぱりこう常にちょっと有利していて、だけどもやっぱり今ここにある問題って一体何だろうと考えると、さっきみたいな話に気が立っていて、なんでみんな携帯電話を見てるのか、 なんか知らないけどマクドナルドばっかり増えてる、なんか気づいたら持ってる服全部ユニクロだったとかさ、そういう問題に対して平たく言うとアートは無力であって、あまりにもこう多種多様な可能性を提供してきたはずの我々がいつの間にかで絶滅危惧種になっていて、で絶滅しちゃっていいのかなみたいなところが、これは禁句だけどもう考えたりはするわけですよね。それでそれ本当なのかなっていうのを、まあ、たまに悩むんですけども、とりあえず絶滅しないのかなみたいな、いう感じです。今度出る思想地図っていうその雑誌に4号が出るんですけど、この月末に。そこで村上隆さんが発言されてて、実はメディアアートディスプレイやってるんですよ。なんかちょっと読まれるといいと思って言ってるんですけど、結構面白い、まあ、ちょっとしか言ってないんですけどね。でもそこで言ってたのは、まあ、ICC 的なものっていうのは、まあ、結局だから技術が出てきました。それになんとなくアートっぽいものをくっつけるとはやってたけど、それは真のアートか面白さのアートか何でもなくて、なんか例えば彼が挙げてた例、ちょっと僕今覚えてないんですけど、なんか広角機動隊2の四郎正宗が描いた漫画版が結局すごい複雑な、そのまさにネット的な技術の設定を使ってグニグニ物語描いてるのに、結局行く先は草薙素子のケツみたいな、そういうなんか非常にアイロニカルな分かりにくいネットワークの力で、でも結局みんな燃えてんのはケツなんだろうみたいなところそのもの、つまりなんか欲動のメカニズムみたいなものそのものを提示しちゃってるから、これは確かにつまりみんなの欲望の回路を変えちゃってるわけですよ。つまり全然ネットとか興味ない人も草薙燃えから実はネットオタクになる可能性があり、こういうのものこそ今言ったようなまさに欲望の回路を抱えてるからアートっていうか社会的な影響力のあるアートって言っていいんじゃないのみたいなこと、ちょっとだいぶ違うと思いますけど、僕風にはそういうふうに読めたんですよ。その辺とかどう思いますか。つまり今の江戸さんの話は多分資本主義の欲最下のメカニズムとか欲動のメカニズムの方が、まあ、要するに全然単純に強くて、残念ながらアートはまあその場その場のなんていうか可能性の開示としてはいいとは思うんだけど、でこれ結構本質っていうか、まあ、僕なんかはそういう意味では全然アートの社会に触れてこなかった人間なので、てか僕自身がかなり同居な人間として生まれてきたので、結局その流域思考で OK な人なんですよ。つまり資本主義の欲動メカニズムに任せればいいじゃねえかっていう感じなんですよ。でしかもさらに市場だけじゃなくてインターネットっていうメタ市場、あ違う、なんか第二の市場みたいなものまで、てか進化がすごく早く起きる
システムまで出てきちゃったので、あ、結構いい感じじゃねえかな人類とか、結構普通の思うわけです素朴に。でそれに対してでもアートやんなわけねえだろって話なわけですよ多分普通の現実時間。でそこで、まあ、江戸さんだけじゃなくてもいいんですけど。